ミノムシモンタ。モンタモンタ、ミノムシモンタ。モンタは今日も一人ぽっち。生まれた時から風任せ。父さん、母さん、どこにいる？春風そよそよふわりと吹かれ、赤ちゃんモンタは飛んでった。兄弟たちとはさようなら。寂しいモンタはミノの家。拾った小枝でミノの家。お日様じりじり夏が来て、寂しいモンタに友達できた。一人ぽっちは寂しかろう、とカブトムシ。気ままでいいわね、とモンシロチョウ。お外で遊ぼうよ、とつくつく帽子。けれどもモンタはミノの中、青い葉っぱに模様替え、青くて涼しいミノの家。木立の葉っぱが真っ赤になると、やがて友達どこかへ行った。もうすぐ冬よ、と黄金虫、東の空へ飛んでった。モンタはやっぱり一人ぽっち。落ち葉を拾ってミノの家。真っ赤な楓のミノの家。しんしん雪が降り積もり、森は一面白くなる。凍える寒さの霜の朝、モンタはじっとミノの中。ビュービュー、ゴーゴー、吹雪の夜も、つらら冷たいミノの中。涙をこらえて、ミノの中。ある日モンタが目覚めると、背中に羽が生えていた。モンタはミノから飛び出して、あたりは雪も溶け出して、春風ふわり舞い上がる。空から森を見下ろして、モンタは一人つぶやいた。父さん、母さん、どこにいる？僕はここだよ。僕はここだよ。羽を広げてモンタが叫ぶと、南の風が吹いてきて、桜の花が咲きました。